こんにちは。時計メガネアクセサリーリコードでございます。今回ですね、腕時計の鎖バンドのですね、小松目についてちょっとご説明したいと思います。小松目もですね、いろんなタイプ実はありましてですね、ピンが入るタイプと、ピンでも割りピンと、あと中にパイプ入ってるとか、何種類かあるんですよね。今回はね、こういう中にピンというですね、ちょっと大きくしますね。中に板状の、使う工具はね、こういうちょっと千枚通しみたいな、ちょっと鋭利なもので、これこじ開けて、こういう板みたいな、こういうの入ってるんですよね。その作りによってまたいろいろ、これ一応 M 字型みたいになってますけど、 L 字のもありますよね、ものによっては。さまざまなんですけど、これをこういうふうに抜きまして、ちょっと待ってね、これをちょっと一個ずつね、これを外して、でこうですね、これを1個の入れて、そしてこの外したピンをここに入れるような、そういうあれなんですよね。こういうふうに入れて、そしてこういう、これちょっと叩いて、傷つかないように、こういう樹脂ついてますよ、これね。こういう感じで詰めるようになります。また足す場合もまたこの逆やれば同じことなんですけど、このタイプはね、結構タイプとしては弓管も対応できるし、直管も、これはいろんなあるんですよ、パーツがありまして。例えばこれ20ミリは20ミリのこういう管を入れて、これ爪を押さえちゃえばそれで対応できるようになってますので、結構融通きくこういう鎖でございますので、これコンビネーションになりましてね、いろんなタイプありますけど、これあとワンタッチでこういう感じですね。ですからこういうね、ちょっとしたこういう工具があれば、もうその場ですぐできるタイプでございます。いずれにしましても、いろんな種類あるんで、また違う種類のもまた動画としてご説明したいと思いますので、どうかよろしくお願い申し上げます。